辺後静古墳とは、奈良県飛鳥村にある7世紀後半の古墳で、別名朝顔塚とも言います。古墳の形は八角形で、墳丘の斜面には凝灰岩の切石が積まれていました。埋葬施設は凝灰岩をくり抜いた横口式の石閣です。石閣内には2つの墓室が存在しました。古墳の形や構造、出土遺物などから斉明天皇に関わる可能性が高いと言われています。令和4年3月に整備が完了し、築造当時の八角墳の姿がよみがえります。飛鳥資料館ではこれを記念して、復元された辺後静古墳をペーパークラフトにしてみました。それでは作っていきましょう。準備するもの、ペーパークラフトの展開図。印刷は厚手の紙がおすすめです。カッター、物差し、目打ち、テープのり。目打ちがなければ竹串やインクの出なくなったボールペンなどを使いましょう。のりはテープのりがおすすめです。まずは部品を切り離しましょう。外側の太い線に沿ってカッターで切っていきます。丸い部分も忘れずに切り抜きましょう。これで1段目が切り離せました。同じようにすべての部品を切り離します。次は筋をつけていきましょう。山折り線に沿って折り曲げ用の筋をつけていきます。力を入れすぎるとちぎれてしまうため、軽くつけていくのがポイントです。次は折っていきましょう。先ほどつけた筋に合わせて山折りをしていきます。3段すべて山折りしていきましょう。次は糊をつけていきます。白い糊代の面に糊をつけていきましょう。一度にすべての面に糊をつけるのがおすすめです。最後にすべての部品を貼り付けていきましょう。糊をつけたところと底になる部分を貼り合わせます。剥がれないようにしっかり貼りましょう。貼り終わったら次は蓋をしましょう。黒い部分は復元した辺後静古墳の通路にあたります。土台と蓋の黒い部分が合うように貼りましょう。先ほど切り抜いた丸い部分から目打ちを入れて、内側の糊代をしっかりと押さえます。すべてしっかりと貼り合わせましょう。3段を重ねたら辺後静古墳の完成です。花壇や人を組み合わせて自由に楽しんでみてください。